こんにちは、速稼塾の久保です。皆さんのお手元にはマスク届きましたかね。そしてマスクを自由に購入することはできているでしょうか。私はですね、今もう1ヶ月以上前からなんですけども、マスクって市場にあふれてるっていうふうにしか見えないんですよ。でも多くの方が今日もマスクがない、明日がマスクがないっていうのは何なんでしょうね、というところで、今日はそういったことも絡めてね、ノクさんからお送りいただいた動画で情報の受け取り方っていうことについてちょっとお話しようと思うんですよ。例えばね、ノクさんの動画を見ていただければ分かりますけども、その中国でマスクを作ってる工場でですね、マスクを踏みつけながら作業してる絵があるんですよ。でその絵にテロップをどうつけるかなんですけども、これはマスクを作ってる中国の工場です、不衛生な環境でとっても劣悪ですっていうふうに、まあね、テロップをつけるのか、それともこれは不良品になったマスクを処理してるところですって感じで、不良品でもうね、廃棄する前のマスクを足で踏みつけている図がたまたま撮られたところっていうふうにね、テロップをつけると、この2つの情報によって私たちはどう感じるかってことが全く変わりますよね。と同じようにですね、特にテロップがなくても1つの画面で自分がどう解釈するかによって好意的に見たり悪意で見たりすることもできるわけですよね。で次のノクさんから送られてきた画像ではですね、マスクが山のように積まれているところがあります。実はこれについて私がね、冒頭でお話したように、マスクってもう溢れてるんだよってことをお話していこうと思うんですよ。じゃあ溢れてるのになんで買えないのって方がいらっしゃるじゃないですか。なんでないないって言ってる人がいるのっていう方ね、いらっしゃるじゃないですか。それはひとえにですね、ある価格帯のマスクはないってことなんですよ。例えば50枚セットで500円っていうマスクはさすがにないと思います。今そういうふうなね、今需要と供給のバランスが以前とは変わりましたんで、数ヶ月前とは。少なくとも去年の12月でマスクが欲しいっていう方はね、そんなにたくさんいなかったと思うんですよ。でも今は世界中の人がマスクを欲しがってますよね。で生産が追いついてないっていう形があったりしますよね。そうなると価格は上がるんですよ。ですから50枚で500円とか50枚で1000円みたいな、そういう価格帯はありません。ですけどもね、50枚で3000とか4000とか5000払ってもいいよっていうふうな気持ちになると、もうね、今すぐでも買えるわけですよ、購入できます。でもちろん街角に行ってあるかないかなって言ったらそこにはありません。でも私たちはインターネットの上で通販をするってことができるじゃないですか。そうなるともうね、山のようにあります。もうね、溢れてるんですよ。ですんで私たちはね、情報をどこから得るのかっていうことと、どういうふうに解釈するかによってだいぶね、世の中に対して誤解を感じたり、また自分が誤解を発信している可能性があるってことをね、やっぱ認識しなければならないかなと思います。はい、マスクはね、いっぱいあります。いくらでもあります。ただ同然の価格ではないということなんですよ、ね、ですんでそこそこの金額をね、もう本当に必要だと思うんだったら、本当に必要だと思うんだったら出せるはずですそれ出していきましょう。なんでこういうことを言うかっていうと、マスクを一生懸命ね、こういう状態の中でも作ってらっしゃる方がいるんですよ。で作ってらっしゃる方、原料を送ってくださる方、できたマスクを箱に詰めて運送会社を投じてね、あなたの家に届けてくれる方がいるってことを考えると、安くないですかって話なんですよ、ね、今私が申し上げたような人件費全部足してマスクまで作ってくれて、あなたの家に届けてくれます。それに対していくら出せますかってことなんですよね。それはね、50枚届けてもらって4000円ぐらいは出さないと、やっぱ今の状態ではちょっとね、甘いんじゃないかなと思います。もちろんね、これが本当に値崩れしてタダでいいから持ってってみたいなね、原油みたいな今回の原油のね、ことがありましたけども、事件が原油みたいになったらまた別ですけどもね、でまとめますけども、時期によって商品の価格は変わりますってことなんですよ、まあ、ですんでね、このことを忘れずにマーケットを見て、誰も見向きもしないものは安い、みんなが欲しがるものは高いと、価格は変動するってことをもう一回思い出した方がいいのかなと思いました。それではこれからもね、情報をしっかりと解釈していきましょう。失礼します。